網が破れねえで。網が破れてまうから開けてまえ。こいつは持って帰れへんやんな。いやー、なんだ、何服ですか。わからんこんなん。島袋ですね。島袋。これは持って帰れるもんですか。まあ、食えんことはないですけどね。まあ、リリースちゃいます。そうやな。あ、どこあるやつですか。どこあるんですか。あ、今度はもうやめとこやめとこ怖いわ。2つ来たね。そこの方で映りもあるよ。36メーター。あら。いった噛まれた。チェリーもう飲み込んでもうてるわこれ。飲み込んでもうてる。針を飲み込んでもうてるわ。切らなしゃあないわこれもう。さよなら。35メーター。1.7ノット。たバンドエイドとかないんですか。バンドエイドとかその血は出てないから。出てますよ。あこれは血は知れてるよ。それをもうびっくりしたわ。今島田君マイナス1点。噛まれたから。いや服つってマイナス1点、噛まれてマイナス1点、マイナス2点。リーダーもやり直そうかな。リーダーもこんだけ人いるあったらいけるか。34メーター。あ、噛まれたんですか。なでも知れてますわ。おとなしい面です。まあまあ引きがある。まあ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 。よし、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。いやこれリリースサイズではないと思う。来てます。A サイズっぽい。 A サイズっぽいでしょ。あ、いい。いいサイズいいサイズ。ちょっとタモああタモよしよいよほらいいっすよ。いい方ですよ。あごめん。俺が刺さる。いや針はこっちやから大丈夫。すみません。ありがとうございます。ちっちゃい。これも3メーターぐらい高くなってますよ。ここも棚の調整してください。
しましたら頭80もいらん。あれ抜けてるだったら抜けると思う。いやおるおーっとよいしょわあギリ持って帰れる